花びら、花びらとか出たんだ。こんばんは。いつからやろうかな。言うてあれです、ツイッターにも書いた、書いあのやるっていうのを載せたんですけど、言うてドラムは花は誰のものしかできないので、今ね、今はてか、まあ恋チューンとかできる曲あったけど、まだ復習とかしない。今はとりあえず花は誰のものできるように、2週間ぐらいやってたので、一曲花は誰のものだけ何回かやろうかな、何回か披露、配信でやっちゃおうけ。本日お誕生日を迎えました、おめでとうございます。 Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear Mao さん、誕生日おめでとう。桜餅ありがとう。スティックくるくるできないそれはあのやり方が分かんない。ペン、シャーペンとかもでもできないから、ナイス。鉛筆とかでやってた人いるやん、ペン回し、あれもできないやり方が分かんない。無選抜の曲聴いてない、忘れてた。ザ・アイドルだった。神様、神様楽曲こんばんは。そうだ、ね、MV 初訪問ありがとうございます。右上のハートをしてルームフォローお願いします。ありがとうございます。また来るでもう帰んのかい、悲しい、一瞬過ぎた。一瞬過ぎんか。こんばんは。髪飾り、なんだっけ、でも衣装なんか個性的だったよね。こんばんは。待ってよ、どこにある、写真描くのしてる。あーじゃん、みんな違うんやね。あ、まみえ、みち何つけてんの？リボン。リボンかにゃん。福ちゃんの可愛いカチューシャ。こんばんは。リボンみたいなやつか、みちは。
サザエさんのサザエみっちね結構やるよ、好きよね、私のことリスペクトしてるかでもね大体ね違う、そうなんだっけ、例えば岡山とかで、岡山あ生誕の時だったかな、アイさんの生誕の時やってなかったっけ、からさアイさんのこと意識したでしょって言ったら、あのきびだんごつけたんだよとか大体ね違うんですよね、意識してるものがある時にやる、やってるけど大体私じゃないまわでもアイさんやってないからね、全然全然やってないから、あの髪型の人っていうイメージじゃなくなってるかも、ここでお団子、アイさんここあらへんかな、みちゅここ耳のここらへんかなここらへんぐらいが好きです、かわわベレー帽ベレー帽ね、あざおもありがとう、でももうベレー帽さ何制服やからさ、今の足のやつはそう、次のアーシャを取って5月ぐらいに公開されたらあの制服変わっちゃうんでね、なくなっちゃう、悲しい、まあまだ花だれ公園があるからさ、花だれ公園でその制服使ってるから衣装として、まあ着る機会はなくならんとは思うけど、だいたい制服っていうのはあんま着ない、着なくなるじゃん、前のさあ前の制服も好きだったけど、私スカート長すぎたけどスカート長すぎて何回踏んづけたかこんにゃろーって感じだったけど、好きでしたよ前の、形かわいい、そうだけど全然着ない、着る機会もないからさ、制服っていうのはねなくなっちゃうんだよね、悲しい、これ光りすぎやろこれ、この制服かわいい、好きでしたよ私は、私あの目標目を閉じないはもう無理無理そんなこと目標にしないですよ、私の目標はなんだろうね、でも私はマジでいつだいつだ、去年は5月そのマジマジのコロナ中、みんなコロナになりましたぐらいで公開されたやん、ゴールデンウィークぐらいだとしてってなったら4月、もう来月1ヶ月後ぐらいには
取りに行くから顔痩せますよ顔を痩せてそう、ほんまにそれに限る。あとは眉毛、そう眉毛、眉毛をあんまり形変だよって言われて修正されないよって感じやな。そうそうそう、あーしゃめっちゃ好きだった。それはめっちゃ可愛いと思ってショールーム入ったらそのまま推し様になる嬉しい。いや大事やね、あーしゃって大事やね、ほんまに1年間大事やんね、嬉しい。今年のはベレー帽効果もあって好評で嬉しいでございます。あとは迷うのは前髪をどうするかみたいな、前髪下ろすか前髪上げるかみたいなとこが迷うけどね。髪型そういつも迷いますけど、花びらありがとう。まあそれは私では最終的には決まらない迷っても意味ないやけど、そうちゃんとマネネ様が私の最終的に決めますので、そうまあ全然迷っても意味ないんですけどねって感じ。あつおもありがとう、皆さんありがとうございます。右上のハートを押してルームフォローをよろしくお願いします。でも人数が増えるからね、その誰か分かんなくなったら悲しいので、みんな何みんな一緒やんみたいななったら悲しいやん、初めて見た人だからね、まあ迷うよね。こんばんは、今15分なので20分になったらあの部屋を移動します20分になったら行ってやろうかなと思います。ちゃんと形から入るタイプなんで、なんかできそうな服着てきましたよドラム叩けそうな感じの人のセットアップ。力入るからさ、キャップとか被るろかなと思ったけど、ポニーテールにしました。じゃん、チョロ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 
訪問ありがとう。でそんなにあれです、そんなに期待しないでくださいね。いつぶりかわからん、もうめっちゃ期間空きました。私のドラム事情は2週間に1回ぐらい行ってるんですけど、初めてドラムを教えてもらった先生から一旦変えたんですよ一旦事情がありまして一旦先生を変えたんですけども、まあ、変えざるを得なかったみたいな感じで違う先生また探して始めてたんやけど、その先生合わなくてそう全然ね、私はあのとりあえずレパートリー増やしたいみたいな感じ、 STU の曲いろんな曲を叩けるようにしておきたいみたいな感じだったんだけど、そう何も一生進まないのさ、ペダルの1番だけ教えてくれて、そっから進まないの2番帰ってきてくれなくて楽譜とかえって感じで、そう、うん、楽譜をなんか変えてくれる系の先生じゃなくて、これ全然進まないな、レパートリー増えない、何ヶ月やっててもと思ってまた戻しました。お久しぶりにですって感じで初めて教えてくれてた先生に戻したので、どんどん進んでいきたいと思います。でとりあえず花だれを楽譜書いてきてくださいまして、教えてもらいやいやして、来週かな、来週行くんですけど、それでできましたみたいなできましたって感じ、来週できましたって見せる前にちょっと配信でやっとこうかなって感じですこんばんは、なんか哲学みたいなのも教えてくれるから面白い人です。なんか軸、人には軸があってそう中心軸を整えて叩いた音とか歌った歌とかっていうのは人に伝染するらしくて、そうなんかちゃんと軸を整えずに歌った歌っていうのは聴いてる人もの軸も整わないらしいけど、そうすごいなんか、ね、つい実験検証結果で分かったんやけど、軸を整えて叩いたドラムを聴いてる時の私っていうのはなんか自然と軸が整ってて、こううーってやられても倒れないんですよ、うん、体感って感じだけど、そうそういう哲学系とかも教えてくれるそう面白い、なるほどではあっちの部屋に向かいたいと思います。スマホのケースも外して行ってきます。一旦曇ってる、待って曇りすぎ、あ、出て出て出て事故事故事故
あ、オッケー。どうですか。男みたいな声出た。恥ずかしい。価格チェック。ちょっと暗いんですけど。こんな感じ。久しぶりですね。ここはまあ元々はチャラ兄の部屋なのでめっちゃ男の子の部屋って感じ。男の子の部屋って感じだから本当にこのカーテンとかね、ドラマ配信いっぱいするってなったらこのカーテンとかも変えたいんだけど本当。美しい。チャラ兄の部屋。一角をドラムにしました。やっほー。ここに刺して、こちらはプレゼントでいただいた、なんだ、スマホホルダーこれは使わせていただいております。これがなくてですね、曲をスタートってとパーンってスマホをベッドに投げ捨ててたんですけど、こちらをプレゼントでいただいたので、抜けた、抜けてしまった、使ってます。もうコメントとか全く見えないけど、こっからじゃ。それでは花は誰のもの、一回やってみたいと思います。間違えるかもしれないので、まあ見られてないみたいな感じでやります、誰にも。それではスタート。
見えてたのか。もうちょっと下。価格はどうでしたか。これが2週間ぐらい練習した花台のものです。すごいハートが見えました。いっぱいキュンです。おじさんだ、ありがとう。ふみふみさん、ハートがいっぱい見えました、ありがとう。見られてないみたいな感じでやったんですけど間違えました。いっぱいやろう。とりあえずまだ今日は、今日のとこは花あがれのものだけ拾おうって。永遠に今何分なんて時間見とかも、まだ30分。ハートありがとう。ドラムは習ってます。習いに行ってます。ユーモアな、ユーモアあふれる先生に。想像してたよりよかったって、本当よかった。それはで2回目エンドレス、エンドレスいきます。Dメロ、のとこがね難しいんだよ。
たは花は誰のもの。あ、え、テロップしない、悲しい、待って申し訳ない。 ST48 の8枚目シングル花は誰のものっていう曲をドラムでやってるよっていうテロップを書くの忘れてました、申し訳ない。パチパチこんな感じで久々のドラム配信です。スティック回しはできない、どうやってやるのか分かんない。ピンクです、スティックピンク。あ、まだね、あの叩く方に集中してるので歌いながらとかはできないですけどすみません。歌とさ、やっぱリズムが違うやん、むずいよね、歌いながらできたらいいよね。ヘタレたちを、ヘタレたちを初めてあのね、スペイベっていうやつで披露したんやけど、その時は歌いながらやりました。さあヘタレたち、頑張れ、ドルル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 やってんだけど花は誰のもの、ちょっと難しい。誰もありがとう。38分なので、あと3回ぐらいできるか。フォローしました、ありがとうございます。みなしありさです、ルームフォローよろしくお願いします。まだね、まあできるじゃできる曲がヘタレタチオとかペダルとか、あ、ペダルはまだペダルは今からやるんですよ。ヘタレタチオとか恋するフォーチュンクッキーとか風は吹いてるとか、なんだっけ、桜の花びらたちとかあるので、またやりたいと思います。うん、結構いいね。ではテイク3、テイク3いきます。ミュージックスタート。ちょっと曲を上げます。
ったんじゃないですか。ハートがいっぱい、桜かピンクな降ってきたやつは、ありがとうございます。ハート桜、ハートと桜と音符も来てる、いっぱいありがとうございます。イエーイ、うまい、う、まあでもなんだろう、初めてドラム習いました、イエーイってなって、恋するフォーチュンクッキーとかやってた時よりかはまあちょっと上手くなったかもしれない。ちょっと上手くなりました。なんか走らなくなりましたね、自分が曲よりも先に。かっこいい、ありがとうございます。これでギャップ萌え選手権狙っていきますので、よろしくお願いします。ねえシャリさん、ドラムも叩けます。ギャップ萌え選手権上位に食い込んでいけるよう頑張りますね。うまくなってる？よっしゃー。今恋チュンとかやったらね、その1年ぐらい経ったかな、前こうやって配信してた時よりもちょっと甘くなってると思うので、またちょっと恋チュンとかそのできてた曲を振り返ってやってみて、できるようになったらまたやりたいと思います。あと2回ぐらい、あと2回ぐらいいけるのか。え、2年以上前そんな経った、嘘、びっくり、そんな経ったのか、2年、1年ぐらい多分あれだ、やってなかったんですよ。本当に最悪女って感じで、無駄にしてはいけませんよこのって感じでね、頑張っていきます。これからは ではラスト2回続けていこう。それでは聴いてください、花は誰の。
15分だ。ちょうどいい時間に。パチパチパチ。ありがとうございます。こんな感じで、まあ、あの、ね、あの楽譜から目を離した瞬間に間違える瞬間とかもありますので、もっと特訓したいと思います。簡単。もっと特訓していきたいと思います。それでは一旦ランキングを読みます。ドゥン。13位平粒さん、12位あやさん、11位ひでさん、10位せいがくん、9位バンジャラモンスターさん、8位ケルちゃん、7位ひろたんたん、6位やすべーさん、5位ネイビームくん、4位ピオーネさん、3位キュンですおじさん、2位そうちゃん、そして1位はドゥルルルン、ピュアイチローさん、ありがとうございます。ありがとうございます。イエーイ。パチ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 。いかがだったでしょうか。もうやってるときは全然コメントを見れて何も見えてなかったですけど、ピンクのやつがペンライトとかハートとか待ってるのが見えました。いっぱいありがとう。イエーイ。バチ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 。上手くなった。よかった。よかったよかった。かなり上達していると思いました。よかった。その前回覚えてくれてるのも嬉しい。ありがとうございます。私はもう前回いつやったかとか忘れましたけど、やだー。またあのすぐやります。花だれをだから来週行くんかな。来週レッスン行って花だれをやって、そしたら次ペダル行くので、ペダルの練習を始める。でまた叩いてほしい曲とかがありましたら先生に言ったらね、すぐ楽譜を書いてきてくれるんですよ。なのでいっぱい練習ができるぞっていう感じで、はい、やってほしい曲とかがありましたら STU でもいいし、48グループならギブミーファイブとかもう楽譜あるからやればできるって感じ。頑張りたいと思います。すぐ上達する。頑張るぞー。あとは、まあ、この部屋をちょっとどうにかしたい。私的にはちょっと要相談。この部屋もあの改造しよっかな。まずこのカーテンやな。カーテンどうしたみたいな、ちょっと恥ずかしいですね。ここはチャラーニの部屋なので、男の子みたいな柄になっております。ね、これも本当にね、まあ、置くとこはここしかないんだけど邪魔なんだよね。あと15秒で終わります。さようなら。またさようなら。ドラムと